わしじゃ、不気味度を魅力じゃ。今回はメガドライブ版の R タイプのデモ版をプレイしてみるのじゃ。メガドライブの R タイプなんて何を言っているのかわからねえという人も多々いるとは思うが、これはザ・ロボッツ氏が個人で制作されているもので、当然ながら非公式なゲームじゃ。まだ制作途中のデモ版とはいえ、かなりのクオリティなので紹介させていただくのじゃよ。デモ版のロムデータはザ・ロボッツ氏のサイトよりダウンロードすることができる。レトロフリークなどの互換機やエミュレータでもプレイすることが可能じゃ。ちなみに今回もポリメガのパッチ機能を使ってプレイしていくのじゃ。ポリメガは外部のロムデータは使用できないので、ちょっと工夫が必要になる。簡単に言うと、ロムデータをパッチに変換してパッチとして使用するのじゃ。このような IPS パッチデータの作成ツールなどを使い、適当なメガドライブのロムデータを元データとして、今回の R タイプのロムを IPS 適用後のロムデータとしてセットする。そして差分の IPS データを作成することで、元のゲームを書き換えるパッチデータを作成したことになるのじゃよ。作成したパッチデータをポリメガ内のストレージに保存し、あとはパッチとして適用するだけじゃ。今回はハリマナダのパッチデータとして作成したのじゃ。ハリマナダとRタイプは最初の2文字は同じなので、これも何かの縁じゃよ。早速起動してみたのじゃ。おお、まさに R タイプじゃな。メニューはゲームスタートとオプション、そしてサウンドメニューと分かれている。わしは新しいゲームをやるときにはまずオプションメニューを開く流派なので、まずはオプションを開くのじゃよ。残機数は1、3、5、そして無限から選ぶことができる。ステージも1、5、8の3つから選ぶことが可能じゃ。というか、デモ版なので遊べるステージはこの3つだけじゃ。次に時期のタイプじゃが、通常のアローヘッド以外にレオプロトタイプというのを選べるようになっている。これは R タイプレオの時期のプロトタイプという本作だけのオリジナル要素じゃな。そして BGM じゃが、アーケード版だけでなくメガというアレンジバージョンも選べる。どちらも好きな方を選ぶことができるというのは素晴らしいな。次にリスポーンタイプじゃが、これはアーケードと同様の特定のポイントまで戻っての再開方式だけでなく、いわゆるその場で復活する形式を選択できる。プレイエリアは画面表示形式じゃ。3つのタイプから選べる。フルスクリーンはその名の通り画面全体に表示され、ゲージ類は画面下に投下する形で表示される。PC エンジンはPC エンジン版の R タイプのように上下にわずかにスクロールするようになり、ゲージ類も投下ではなく画面下に別枠で表示される。最後のディメンジョンズは R タイプの移植作の一つ、R タイプディメンジョンズと同様に
ゲージ類が画面上に表示されるようになる。これには R タイプを愛する人ならではのこだわりがすごく感じられるのじゃよ。あとはボタン配置と難易度設定じゃな。とりあえず、まずは、時期は通常、BGM もアーケード、プレイエリアもフルスクリーンでプレイしてみるのじゃよ。BGM もグラフィックもかなり再現度が高いな。ただ、レーザーとか武器の発射間隔がアーケードと比べるとちょっと長い気がするのじゃ。あと、リットの当たり判定も大きかったりと、当たり判定は少し違和感を感じるな。とはいえ、操作感というかレスポンスもよく、とても個人が趣味で作ったとは思えないクオリティじゃ。続いて、ステージ5じゃが、このステージはなんと、セガ MK3 版の R タイプのオリジナルステージを再現している。まさにセガのメガドライブ版の R タイプにふさわしいオリジナル要素なんじゃよ。ただ移植しただけでなく、この倒せない触手みたいな敵もアニメーションするようになって豪華になっているのじゃ。
最後のステージ8が最終ステージじゃな。しっかりエンディング部分も再現されているのじゃ。次は次期オレオプロトタイプ BGM をアレンジ、プレイエリアを PC エンジンにして遊んでみるのじゃ。お、確かに PC エンジン版を彷彿とさせるこの上下スクロール。ただアーケード版を移植するだけでなく、マーク3版のオリジナル要素や PC エンジン版などの移植作独自の要素も取り入れるなど、R タイプそのものに対するリスペクトが随所に盛り込まれているのじゃ。BGM もメガドライブの FM 音源ならではのギラギラ感が増して、これはこれでありじゃな。
でプロトタイプはショットで打つことでレーザークリスタルの色が変わる。これはツインビーのベレみたいじゃな。コースが使えないのは結構つらいな。
ちなみに、ディメンションズの画面はこんな感じじゃ。ゲージ類などが画面の上部にある以外は、フルスクリーンと同じじゃな。最後に、サウンドメニューじゃ。トラックごとにアーケードとアレンジを切り替えることができるようになっている。曲のタイトルや秒数も表示されていて、本当にちょっとしたミュージックプレイヤーじゃな。著作権的にはいろいろと微妙なんじゃが、メガドライブでここまで再現しているのは本当に素晴らしいと思う。個人制作で作られたにもかかわらず、メガドライブミニに収録されたガライアスやファンタジーゾーンのような例もあるし、本作が良き形で世の中に出ることになったら嬉しいな。まだデモ版ということで、最終的な完成がとても楽しみなんじゃよ。今回は割と内容がスカスカじゃが、いつもと違う特別編ということでご容赦願いたい。というわけで、今回はここまでじゃ。では、次回もよろしくな。